YouTube 始める前にあった貯金500万円をすべて使い切りました。買い物依存症の吉田でございます。YouTuber がよくやるクソ企画、2018年買ってよかったものランキングですが、僕も真似してみようかなと思います。でも買ってよかっただけで面白くないので、買ってよくなかったランキングも一緒に発表します。あとランキングとか言ってますが、順位はつけていません。なぜなら順位なんてつけても意味ないからです。第13位はカメラですとか言ってる人いますが、どうせ順位なんて適当につけているに決まっています。買って後悔した方から発表します。動画で登場していないものを含めて、僕が今年買った商品で後悔しているものを紹介します。パナソニックのエアコンです。工事費込みで税込み4万円で買ったんですが、これがパワーが全くないです。今年は特に暑かったこともあってか、全開で動かしても30度以下になりませんでした。すげえ暑かったです。6畳に6畳用はダメっぽい、10畳用くらいを買った方がいいと思いました。シャープの加湿空気清浄機です。 1.5 万円程度のサイレンカグレードです。買った当初はまあまあ気に入っていたんですが、買って間もないのに異音がします。キルキル言うんですよね。加湿機構の回転部から異音がします。うるさいので加湿はオフにして、ただの空気清浄機として使っています。あと石油ファンヒーターを使っているので、加湿の必要性がないことが判明しました。石油を燃やすと水蒸気が発生するので、加湿しなくても湿度 50% くらいあります。大容量の SD カードです。 YouTube やるからには大容量な SD カードが必要だろうということで、1万円以上する 256GB や 128GB の SD カードを買いました。はっきり言うとこんな容量いりません。 4K なら容量多い方がいいですが、僕はフル HD です。あと SD カードは消耗品です。僕みたいに1日何回も抜き差ししているとすぐに割れちゃいます。高いの買うのはバカらしいということを学びました。最近はサンディスクの 64GB を買うようにしています。1400円くらいと激安です。これで十分ですね。充電式の乾電池です。買ってみたもののあまり使っていません。1本あたりの値段が数百円するので、正直コスパ悪いんですよね。リモコンとか時計とかもったいなくて使えません。ダイソーで5本100円の乾電池を大量に買った方がいいです。意外かもしれませんが、デルの27インチ 4K は買わない方が良かったなと思っています。性能は抜群にいいんですが、マルチモニター環境だと 4K は使いにくいです。僕は3台モニターが欲しいんですが、3台とも 4K にする資金力がありません。1台だけ 4K なんですよね。解像度が違うとモニターを移動するときにカーソルが引っかかったり飛んだりします。ソフトの大きさも 4K からフル HD に移動させると大きすぎてはみ出します。すごく不便です。なので 4K ではなくフル HD3 枚を買えばよかったです。 4K 買う値段でフル HD3 枚買ってもお釣りが出ます。中古のレッツノート NX2 です。動画に何回も登場しましたよね。英楽品の高いのを買ったのに外装ボロボロ、液晶に木戸ムラがあったりと完全に外れでした。使い勝手の面ではキーボードが気に入らないです。半角全角キーが変なところにあって最高にイラッとします。あとスピーカーの音が小さすぎます。 YouTube の動画だと音が小さいものが多くて聞こえません。 NEC のタブレットも買わなければよかったです。ペンタブレット代わりに買ったんですが、 CoreM では性能が足りず結局使っていません。動画作った時には気づいていなかったんですが、実はこいつ高周波音がするんですよね。充電時にキーンという嫌な音がします。最悪です。 YouTube 始めるために2万円で買ったバンガードの三脚もいまいちです。無難にマンフロットやベルボンにしておけばよかったです。同じような調整つまみがついているせいで、どれがどれだか瞬時に見分けがつきません。相当イラッとしています。あとこれは不良品だと思うんですが、塗装の垂れた跡があちこちにあります。返品しようかとも思いましたが、めんどくさかったので泣き寝入りしました。二度とバンガードの三脚は買いません。僕のチャンネルの初期にレビューしていた中古スピーカー全部使っていません。でかい方が音がいいのかもしれませんが、邪魔すぎて使う気にはなれませんでした。音はそこそこでいいので、コンパクトなスピーカーのが絶対にいいです。生首くんです。これを動画にしたら100万再生くらいいくだろうというバカな思惑で買ったわけですが、結局低評価の嵐、全く再生されませんでした。捨てるわけにもいかず棚に置いてありますが、でかいので邪魔です。あと視線を感じます。マジでたまにドキッとすることがあるんですよね。不気味すぎます。何回も言ってるので今更ですが、このスレッドリッパー用の 360mm の簡易水冷はデカすぎて後悔しています。性能はいいですよ。でもデカすぎます。 240mm のにしておけばよかったです。
同様に風冷のスリッパ用 CPU クーラーも買って後悔しています。2万円近くして値段が高すぎるし、でかすぎてこれが入るケースがあまりありません。レビュー動画でも言いましたが、排気と吸気の向きが間違っています。ツイッターで教えてもらったんですが、初期ロット品はファンの向きが逆についているそうです。つまり不良品です。構造が複雑で自分で修理するのは無理そうなので、代理店に直してもらおうと思ったんですが、箱に代理店シールが貼っていないんですよね。Amazon に聞いたら代理店はわからないので、使用後でも返品は受け付けるとのことでした。 Amazon でクーラーマスターの製品を買うと毎回代理店シールが貼っていないんですよね。 Amazon でクーラーマスターは買わない方がいいかもしれません。またスレッドリッパー関連ですが、 MSI の4万円のマザーボードも買わなければよかったですね。メーカーはウェブサイトによれば 2990WX に対応しているはずですが、安定して動作しませんでした。あと VRM のイオンがやばかったです。キーンという異常なイオンがしていました。イオンで修理依頼したものの、代理店からはイオンは保証対象外で対応はできないとの回答。4万円を失いました。当然本丸のライゼンスレッドリッパー 2990WX も買って後悔しています。というか今年買ったものでダントツで後悔しています。70万円は言い過ぎかもしれませんが、それに近い額を投入しています。僕の結論は、この CPU で Adobe 製品を使うのはやめた方がいいです。クリエイター向け CPU とか言ってますが、プレミアプロが安定して動作しません。クラッシュしまくるし、フル HD だと Core i9-9900K のが書き出し早いかもしれません。一応最後の調教としてメモリーを4枚新しく買ってあります。メモリーを交換してダメなら予後不良ということで処分します。まあ、YouTube チャンネル的には活躍してくれましたが、お金はだいぶ失いました。もう関わりたくないのが正直な感想です。逆に買って良かったものの紹介です。まずは M.2 SSD を外付け SSD 化できるキットです。付属のケーブルでは USB 3.1 Gen 2では動作しなかったんですが、ケーブルを Amazon ベーシックのものに変えたら安定して動いています。読み込みで 1000MB 毎秒近く出ていて、 USB なのに SATA SSD より速いです。大日の石油ファンヒーターです。引っ越す前は1万円くらいの激安品を使っていたんですが、いまいちすぎたので買い替えました。これが素晴らしい。点火がすごく早いです。設定温度プラス2度になると自動で消火します。部屋が熱くなりすぎるということもないです。あとタンクがでかいです。ファンヒーターとしては最大容量の9リッタータイプです。以前使っていたものだと2日に1回給油が必要でしたが、これは1週間近く入れなくても持ちます。1回で灯油缶の半分が入ります。重たいけどおすすめです。アメリカのメーカー製という噂もありますが、以前中華製のスピーカーとして紹介した長細いスピーカーは最高です。モニターの下に置いておけるので邪魔になりません。電源が USB なので、モニターに USB ハブが付いていればそこから電源が取れます。音質については音楽聴く用としては微妙ですが、 PC 用スピーカーとしては十分です。主に YouTube 見るときに使っていますが、音声もはっきり聞こえて聞きやすいです。これが2000円なら満足かな。エルコムのゲーミングマウスです。ゲーム用に買ったわけではなく、動画編集用に使っています。スイッチが多いんですよね。いろいろとショートカットを設定できるので便利です。最高にいいのがソフトが不要なところです。マウス側に設定が保存されるので、1回設定してしまえばソフトがなくてもボタン割り当てが有効です。そして2000円くらいで買えたのですごく安かったです。MSI のマウスパッドです。何かのおまけについていた非売品だと思いますが、サイズが大きくて使いやすいです。フリマアプリで500円で買いました。カレンダーが大きいデジタル時計です。引きこもり YouTuber をやっていると、今日が何日で何曜日なのかわからなくなります。なのですごく便利です。もちろん電波時計ですし、時計がついているし、温度と湿度も表示されます。万能です。中華の怪しい USB ハブです。 USB 3.1 Gen1 の USB ハブですが、机に置いて使うと便利な形状をしています。 SD カードリーダーも内蔵しています。 MicroSD も直で刺さります。かなり重宝しています。日立のスティック掃除機です。たまに動画に映っていたと思うんですが、最近買いました。ダイソンを買おうと思っていたんですが、値段が高すぎて日立の安いのにしました。これがすごくいいです。吸引力はそんなにないですが、ヘッドが回転するのでフローリングなら十分綺麗になります。あと充電台がついているのもポイント高かったです。乗せるだけで充電できます。小型な掃除機にもなります。2000円くらいの安物と違って吸引力が超強いです。1万円台で売っているので、コスパは最高にいいと思います。レッツノートは正直微妙なんですが、シンクパッド X240 はなかなかいいです。12インチのモバイルノートなので、ベッドで使うゴロネ PC として愛用しています。
Core i5-4300U 搭載で15、2万円くらい。ネットサーフィンや動画視聴なら十分な性能です。一番いいポイントはレッツノートと違って音がでかいです。音量が小さい YouTube 動画でも安心です。いまいちなところは TN 液晶なので視野角が狭いです。液晶が IPS だったら最高でした。みかんは美味しいよね。Amazon で売っていた静電気対策袋です。扱いがひどいとご指摘を受けるので買ったんですが、普通に袋としても便利なのでおすすめですよ。ちょっと値段は高いですが。以前レビュー動画を出しました IO データの HDMI キャプチャーです。パソコン不要で SD カードに直で保存できるのですごく気軽に使えて重宝しています。今のところ全ての信号を認識しているので、互換性はかなり高いと思います。人気な理由は安さ、1万円くらいで買えますからね。他社の製品だと2万円近かったりするのでコスパはいいと思います。ただパソコンにはつなげません。実はこっそりと最強の CPU グリスを探す旅をしていて最終的に落ち着いたのが MX4 です。塗りやすくてよく冷えます。そして 4g も入っているので僕みたいな CPU クーラーをつけたり外したりする人にはコスパいいです。ちなみに1000円で売っています。サーモグラフィーです。最近よくサーモグラフィーを使っていますが、それに使っているのがこれです。USB-C になっていて、Android スマホにつないで使います。サーモグラフィーの動画が撮影できるものは何十万円もしますが、これはなんと 2.5 万円で買えてしまいます。2.5 万円でも高いんですが、動画の分かりやすさを上げるツールとして考えれば悪くないかな。目で見て分かるは重要だと思います。クレのエレクトロニッククリーナーです。シンクパッドの天板に付着したグリスを取り除くのに使ったものです。自動車整備などで使われるパーツクリーナーの電子部品にも使えるバージョンですね。最近は CPU 表面についたグリスを拭き取るのに使っています。ティッシュにつけて拭くだけですごく綺麗になります。電子部品にかかっても大丈夫なので安心して使えます。あと接点復活剤代わりにもなります。接触が悪かったイヤホンジャックに吹きかけたら治りました。最後です。Core i9-9900K です。現状はターボが効かず 3.6GHz でしか動きませんが、非常に性能が良くて動画書き出しもめっちゃ早いです。実は Ryzen セットリッパー 2990WX は諦めて、Core i9 をメイン PC にすることを決めています。動画編集は Intel 製 CPU がいいというのが僕の結論ですね。ただターボが効かない問題があるので、マザーボードの交換を予定しています。マザボは買ってあるので、年明けすぐにでも動画にしたいと考えています。期待も込めて2018年買ってよかった CPU ランキング1位は Core i9 となりました。インテルさんおめでとうございます。